こんにちは。第15回目のビデオです。今日は折り紙で作る超簡単な開く花びらです。折り紙を3回折って切るとこういう花びらの形になります。みんなももしかして一度は作ったことがあるかもしれませんね。はい、もっと綺麗な花になったかもしれませんけど、今日はこの花びらを使って水に浮かべます。そして浮かべると不思議なことが起こるんですね。起こります。はい、じゃあ楽しみに見てください。見てください。はい。じゃあこれを半分に折ります。でもう一回半分に折ってこれを3等分にこういうふうにします。3等分ぐらいにします。でこういうふうになります。でこれできるだけ下の方から切ります。上のここまで向けてこういうふうにして、これを広げるとこういうような形になります。1、2、3、4、5、6弁になります。でここに何か字を書きましょうか。じゃあ日本語で頑張るもんってでこれをこうやって折って真ん中に向けて置くと字が隠れます。こっちまでです。こういうふうに形になります。でお皿でもいいかな。そうですね。お皿とかなんか大きな茶碗でもいいですね。こういうふうに水入れていいですか。お水の上に置きます。としばらくすると花びらが開きます。こういう形、こんな形でもあります。はい、みんな上手に作れましたか？いやーすごいですね。あんなに面白いですよね。あんな開くなんて初めて知りました。友達と競争したりしたら面白いですね。誰の花びらが一番に早く開くかっていう競争をしてもいいかもしれません。そうですね。書くときはぜひひらがな、カタカナ、漢字、日本語を使って書いてくれたら先生たち嬉しいですね。そうですね。はい。じゃあまた次の動画まで。はい、さようなら。キラキラじゃんけん始まるよー。先に勝つのはくるくる